オッケー。はい。皆さん、どうお過ごしでしょうか。今日もやっていきます。エルデンリング。今日で2日目 ?2 回目。オッケーオッケー。やっていこう。コンティニューでいいんだよね。前回どこまでやったんだっけ。まあとりあえず21回死んでいて、あとここのボスで1回死んじゃったんだ。で前倒したなんか狼男みたいなボスを倒したね。これは何？召喚。そんなのもあるんだ。できるだけ一人でしたい。OK。
操作覚えてない。よいしょ。危なっ。よし。たっ。あ、それダメ。ダメなの。死んだ。ああ、死んだね。起き上がりでそんなことされたらね、もう死ぬしかないよね。これはもう絶対倒さないといけないボスだよね。あ、いや、切れない。届かないよ。見て。こんな投げてくる。ドリンク。ああ、落とされた。落とされることって、まあ、そっか、あるか。ずる。崖から離れようね。ほんと。でもまあ何も取ってないから意味ないんだが。早い早い早い。早いけどそんな痛くない。当たらない。あ、当たらないの。あー、届かないね。リーチ長い。早っ早っ。無理でしょ。これ逆に崖に落とすことできないかな。何かの攻撃勝手に落ちてくんないかな。よいしょ。うわ、重たい。ちょっと回復しとこう。かわいい。落ちてくんなかった。でよいしょ。金でいこうかな。バックステップで落ちてくんないかな。危なっ。あー、当たるんだそれ。無敵時間どこ？回避の。
ないのかな。いや、ないわけないよね。プラスしてなかったね。手合い頭投げてくんな。いや、無理。いや、あの光の剣早い。どうなってんだ。だってこれって普通にルートだけ歩いて行ってたら最初のボスよね。なんか寄り道でなんか狼男みたいのと戦ったけど。あーダメか。無理。ダメか。オッケー。一応回復のタイミング間違えたのかな。オッケー。いや早っ。もう回復なくなっちゃった。よいしょ。で今までので一番いいんじゃない。あ、早い。カウンターしようとしちゃったな。違ったね。パリってどうやるんだろう。これだよね、パリ。タイミングよくこれするんだよね。無理じゃない。一回やってみる。無理無理無理。痛い。当たってないか。回復。
早い早い。届かない。むずっ。もうむずしか出てこんもん、言葉が。剣で行くべき、槍で行くべき、どうなんだ。強化するべき。まだレベル低いのかな。わ、そんな回転技あんの。よいしょ。それ。無理だ。あ、早い。このじいちゃんさ。ちょっと、レベル上げするか。あれ、当たってない。毎回、ノックオンすんの忘れる。よし。これ使える？使えない？落とせる？落とせないみたいだな。あ、でも壊せる。ほら。いて。痛い。レベル上げたとしてもさ、何上げていいか分かんないんだよね、よく。そこにいたか。ああ。オッケー。
他に敵いないかな。いなさそう。Forgive me to see whether or not Grace truly and it seems my torrent had your measure from the very whereas I merely there is but one other I can take you to the round table hold, gathering place of tarnished champions, guided by Grace. どこそれ。 Very well. 円卓ってどこ？ Let my hand rest upon. 円卓って何？どっか連れて行かれる。ね、近くにね、いいな。ここは何なんだい？これあれ？オンライン要素？ Well, just call me Dion. なんかっぽいな。でもこういうところで Your new phone, no matter loud your 武器強化できる。おー、いいねいいね。ヘルバート1にするか、槍をヘルバード1にするか、ロングソード1にするか。どっちもできるかな。なんかどっちもできた。新しい、まあ何も持ってないからできないけどさ。Greetings, great champion. I am circumstances. Great perhaps you might doing so will grant me the warmth of a champion. And you, I am sure, will bear a Baldakin's blessing. Do you think where I come from? I 断る。 understand. Your dis だが断る。戦闘なんかPVP かな。なんだろう。ここ測る？開けない。まあとりあえずさっき言ったところに戻るか。武器は強化できたけどって感じよね。武器強化しても当たらないと意味ないもんな。痛いよいしょ。ああ、避けれないのか。ダメだ。攻撃当たらんわ。
今日の配信もここで終わっちゃうのかな。せめて倒したいな。仲間はね、できるだけ呼びたくないんだよね。おっ、上がって、突進みたいにやってくる？ OK。で、1だか。ああ、ダメだ。避けれない。ダメだね。あ、そうだ。31にしてない。かかってこい。で、あ、それ当たんの？ああ。ちょっと早かったんだな。回避するのが。横で自分の配信も流してるからさ、後々自分の動きが見えるんだよね。それはそれでなんかありがたいような気がする。おい、崖崖から落ちるの痛すぎる。ああ、やっぱさっきの1回のロール痛かったな。ああ、届かない。よいしょ。あ、間違えた。届かない。ああ、やっぱ一個一個のミスがね、目立ったね、さっきのは。そこで攻撃するんじゃない。最後の攻撃しようとしちゃったのがね、ダメだね。よいしょ。
重っ。落とされるとこだった。ミスった。いけ。そう、これで来るか。光抜け。2回押しちゃった。もうロングソードの方が動き早いもんな。これでちょっとした隙に2回連続で当てられればいいんだけど。間違えたボタン。いって隙がなかった。ボタンの間違いが一番痛い。もう一回だ。行くぞ。いや、ダメだ。よいしょ、よいしょ。ダメかい。回復。ああ、それ当たんの。回復。剣投げるな。これでカウンター。ああ、いけるない。避ける練習しないとな。タイミングがまだ分かってないな。これをガード。カウンターできるから。よいしょ。よいしょ。あ、落ちる。なんかちょっといい波に乗ってたと思ったんだけどな。落ちるとは情けない。まさか落ちるとは。オッケー。オッケー。99ダメか、カウンター。ああ、早かったか。ちょっと回復。
ダメ？ Foolish ambitions to rest. 振りかぶってるなら方向変えるな。ほんともう。3コンボ。やばい。オッケー。月のねタイミングまだ分かってないね。よいしょ。123。一回飲んどく。飲むタイミング間違えた。当たらないよね。お、初見さんいらっしゃい。どうもどうも。エルデンリンク完全初心者チャレンジしてますけど難しいねこれ。痛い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 。お、フォローありがとう。これで無事30人の目標を突破できました。ありがとうございます。右下のねカウンターが一応死んだ数になるんですけど、なんかまだパート2回目なのにもう40回も。40回で少ない方なのか多い方なのかよくわからない。これはもうこのままガードして。あ、当たってない。軽く4桁いきそう。ほんとそう。軽く4桁いきそうよね、ほんと。死にゲーですからな。尻尾攻撃あんの？ちょっと回復しよう。痛い。あー、当たったと思った。あ、やべ。早い。完全にロールするタイミング間違えたわ。とももんもんさんはもうエルデンリング経験者ですか？ここ避けてガードカウンター。うわ、今オッケー。ああ、でもそれくんの。あ、崖から落ちる。危ない危ない。痛い。ああ、でもちょっとだけですか。面白いけど難しいですよね。あ、やばい。でもソウルシリーズと比べたら一番楽とは聞いたのですが、どうなんでしょうな。よいしょ。さっき攻撃攻めすぎたかな。楽。
フロム、ああ、まあそうよね。フロムに比べたら楽な方なんですよね、やっぱり。飲んどこう。あ、早い。ああ。お、まだ来てる。ギリ来てる。死んだかと思ってコントローラー離してた。でももう薬持ってないからな。Foolish ambitions to rest. ぐは。もしかしてだけど他の、ああ、なるほど。そういうのあるんですね。これを外したらロールがちょっと速くなったりする。おう。お、本当だ。早い。ありがとうございます。全然、そんなシステムになってるとは思ってなかったっす。早い早い早い。あ、早い。まあ意味ないけど取っとく。ドンのドン。ダメか。でも回避早くなったのは良き。ありがとうございます。もうちょっとタイミングを取りやすくなったのかな。でも本当早い。よし。おお、あの間に2回しちゃった。早すぎて2回回避しちゃう。間違えた。よいしょ。まだ来てるよね。あ、間違えた。自分から攻撃しに行くな。ちょっと飲んどこう。まだね、剣を使ってくるタイミングがよく分かってないんですよね。これは一回ここ避けて当たってカウンター。ダメだ。間違えた。あ、もう回復ない。回復ない。
ここからゼロヒットでやらないといけないんだけど、その場で死んでしまったわ。EUR の前にやられてしまった。あーつえ。どっかでちょっと雑魚敵倒してレベル上げた方がいいのかな。間違えた。あー当たってない。やべ。あれはガードしちゃいけない。ガード割れる、割られる。痛い。ああ遅いのか。 Nations to rest. この1個前も押したっけ。押してないような気がする。さっきの45回目。このボス倒すまで何回死ぬんだということ。ああ後ろに下がったせいで1回しか攻撃できない。よいしょ。そんな回転技あるのと思ったけど、さっきもちょっと見たな。バックステップで勝手に落ちてくんないかな。早い。 These foolish ambitions to rest. いやー早かった。ちなみにレベル上げるのにあとどのぐらいいるんだ今。まあ847必要なのか。上げるとしたらスタミナなのかな。両手持ちして攻撃振りにするのもいいかもしれません。なるほど。一回やってみる。両手持ちってどう設定するんだっけ。こうじゃないな。こうじゃないな。両手持ちってこっちか。こっち片手だな。三角プラス攻撃ボタンだったはず。ありがとうございます。こうか。本当だ。ありがとうございます。両手持ちになったよ。一回試してみるか。あと戦技技もね、なんか
一応取ってみる。関係ないけど。よいしょ。おっとー、後ろに受けちゃった。痛い。痛い痛い。回復させて。ありがとう。あーし、倒れた。 To rest. 構えこれか。えーっと戦技ってあれだよね。なんかなんだっけ、これとかだよね。斧。これ説明だもんね。まだなんかシステムもほぼほぼ分かってないのでね、いろいろアドバイスいただけると助かります。ありがとうございます。いや、円卓、あ、地図から行けんだっけ、円卓。まあ何もできないと思うんだけど、武器強化とか何が必要なのかちょっと見たいな。Well, I took you for no matter it's all. Lay out your arms. 300か。武器にこれってどうつける？あ、斧を持ってないから無理ってことか。兼用のどっかでもらってこないといけない。買える？もしかして。ちょっとポイント稼ぎでもしてくるか。他にここって何があるの？この世界にも借金の概念があるの？借金とかできんの？ダガー、ロングソード、レイピア。これか、バトルアックスか。一回貯めてアックス作って、まあ作ってっていうか買って、どこ行こうかな。とりあえずここら辺に行ってちょっと
探検しながら。 This way, tarnished. May I have a word? 誰？ポイント稼ぎしよう。探検しながら。May I have a word? って言われたけど。どこにそんな女性がいるんだ？しょ。あ、こいつか。A pleasure to meet thee, tarnished. I am the witch Renna. I'd heard tell of a tarnished hurtling about atop a spectral steed, and upon looking into the matter, the talk I surmise is of thee. Thou art possessed of the power, no? To call forth a spectral steed named Torrent. As I やってみよう。 I was entrusted this for thee by Torrent's former master. お、これははぐれ狼。へえ。 'Tis a bell for calling forth spirit. 召喚術みたいな感じ？へえ。あ、違う。これ？これどうやってセットするんだっけ？ここか。こういう風にできんのね。中ボスとかいたら影、中ボスね。この前のパート1の方でね、あいつは倒した。なんか狼みたいなやつは倒した。で、なんか、めっちゃでかい巨人みたいなやつもいたけど、あいつちょっと怖くて諦めたね。2、3回やられて諦めてしまったね。ボス戦で FP 使って仲間が呼べる。仲間呼べるのいいね。ほらー。よいしょ、よいしょ、よいしょー。わあ、なんか魔物がいる。これって返せんだっけ？わあ、こいつらまあまあ厄介なんだよな。空飛んでるから。で、そっちじゃない、そっちじゃない、こっち。いや、痛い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 。後ろにもいる。まだいたんか。こっちおいで、こっちおいで。こっちおいで言ってんでしょ。もう
こと聞かないんだからね、あの子は。お、ここにもある。一回じゃあ、あそこで一回回復して、FP をもっと稼いでいこう。FP じゃない。なんだっけ。ソウルじゃなくて、なんちゃら。ポイントをね、稼ぎに行こう。中ボス倒し行こう。ここでも仲間呼べる方、おお、そっか。仲間呼べんのか、ここでも。これか。ちょっと試してみる？あ、ミスった。入れよ。おお、かっこいいワンちゃんたち。おお、ナイスワンちゃん。この子たちはもうダメージ食らって倒れるまでずっといる感じなのかな。体調が地味に強いんだよね、ここ。おー、倒れるまで。ちょっと待って、ちょっと待って。ホルン流されたんだが。頑張れー。あ、やべ、死ぬ。あ、狼やれちゃった。今もう呼べないから。今の FP の量だと1回で終わりか。マジか。まあ一回あそこで休んでてよかった。ちなみにエリアごとに1回までしか呼べない。マジ？ 1 回までしか呼べないのか。マジか。ありがとうございます。あ、じゃあもうこれ呼べない感じ。あ、なんか呼べそう。あ、一回死んじゃったらリセットって感じなのかな。さっきどこで倒れた？ここら辺だよね。あ、なんかコートゲット。あいつ先にやんないといけないんだな。オッケー。
まだ気づかれてないよ。あ、てか目の前にあったじゃん。ここにあった。一応これで斧は作れるけど、技はまだつけられないよね。もうちょっと必要だよね。じゃあこいつだけ倒してみるか。倒せるか。ああ、ミスった、一回。強っ。だ。強え。相変わらずこの体調強え。で、オッケー、倒せた。オッケー、これで一回こうして回復しといて、一旦こっち行くか。あ、違う、こっちじゃない。おばあ様たちはどこにいたっけ？おばあ様？もうほんと方向音痴だからね、すぐこんな丸いとことかすぐ迷子になる。これか。いたいた。はい。で、一回、斧つけて装備してみるか。こんな感じ。から族になってしまった。あ、これでもう武器でそうなんだ。クラス変わっちゃうんだ。それは知らなかった。そういうわけではないけど、あ、そういうわけではなかった。これつけたら、ああ、単純に武器が強くなるんだ。必要な筋力がちょっと多くなるぎゃ。今14なのか。これってなんか技が使えるようになったの？ちょっと使い方がまだ分かってないですけども。試しに行ってみようぜ。ここら辺でも行ってみるか。てかもう
結構暑くなり始めたね。もう夏が来てしまった。ドーン。おう。おう。痛い。これが追加した技みたいなやつかな。よいしょよいしょよいしょ。本当だ。 FP を使って行う技みたいな感じか。あ、間違えた。これはあれか。両手持ちで、あ、できたできた。攻撃ボタンでフィニッシュもある。オッケー。ありがとう。一回空振り、これで、こうか。ほー。一回この子に試してみよう。よいしょ、よいしょ、よいしょ。ほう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 。さすがに。よいしょ、よいしょ。あ、ジャンプしちゃった。ジャンプじゃないよ。おい。まあまあまあ強そうっちゃ強そうだけど、うまく使えるかな。一回行ってみよう。てかレベル上げれる今。今どのぐらい持ってるっけ？ 1 個何か上げれる。上げとくか？筋力ってほとんど上がるんだな。ちょっとだけアーマーがあるから、へえ、必ずご利用しできたりする。へえ、いいじゃないか。いいじゃないか、ご利用しは。はい。筋力するとほとんど全部ステータスが1上がるのかな。それからスタミナ上げた方がいいのかな。HP か。FP はそんな魔法を使う予定は今のところないもんな。どうしよう。スタミナ大事っちゃ大事だけど。よし、スタミナにします。はい。いけー、ワンチャン。いて、いて。いて。まあそうですよね。いて、いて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 。
いし。まあまあ今までよりはダメージは与えられてるけどって感じだね。もうちょっと落ち着いていかないと。ちょっと狼たちの召喚ももうちょっとタイミング考えよう。そもそもマルギットが強すぎる。なるほど。よいしょ。でいや避けろよ。うい回復せ。そうだな、一回戦闘始まっちゃうと仲間呼ぶ隙がないな。あ、てかさっき2回ともカウンター上げてないね。49だね今。だからもういやもうやられた。痛い。怖っ。落ちろ。落ちない。まあ絶対落ちないようにはなってるんだろうけどね。ちょっと期待しちゃうよね。ああ狼くん。お、初めてここまで行った。なんかパターン変わったりする。変わったね。何あれ。おお、隙がないのか。しかも思った。うん、マルギットが強すぎる。一回あれだな、そうだな、前見つけた中ボスを一回チャレンジしてみるか。先に探索を進めていいのがオープンワールドのいいところ。そうですよね。これで探索を、そこになんか抜け道ある。そこなんかあんのかな。ちょっとどこ行った。あれ抜け道ない。ちょっと待って、なんかあったよねそこ。向き間違えた。どこにあった。ちょっとよく見よう。こっちだと思ったんだけどね。そっちか。こっちにもある。
なんかこっちにあるよね。これ何？暗い。これあれか。松明とか持ってた方がいい感じ？でも、ここで行き止まりだね。これ落ちても大丈夫な距離？大丈夫じゃないよね。ここ、登れもしないもんね。あれ？終わった？これ罠？もしかして。あ、てか、さっきの落ちた死をカウントしてないね。これでまたカウントすることになると思うけど。馬ですよね。罠だった。罠だったのか、ちゃんとした降り方があったのか。なんかもう一個あったよね。あそこも罠。そこ。あ、そこ行けないね。絶対届かない距離だったような気がする。まあ中ボス目指していこう。てかこっち出口か。中ボスなんやねん、逆言ってるじゃないかい。こっちこっち。この子たちね、買ってんだ。斧だと、斧だと弾かれないのか。いいねいいね。ただひるんでくれないね。こっちおいで、こっちおいで、こっちおいで。来てくれない。でも強化素材落とすから倒すしかねえんだ。まあそっか。勝てよいしょ。いて。めっちゃ連打してくる。めっちゃ連打してくる。めっちゃ連打するよ。何しとんねん。で、オッケー。あ、倒れてない。あ、ミスった。よいしょ。よし。こいつも倒しとかないとね。ミスったミスった。痛い。素材は壁とかにたまに入ってるかこまめに拾おう。ラジャー、ありがとう。あ、ここにもいる。休憩時間ごめんよ。
このネズミ公園だ。いた。ちょっと待って。こいつ一回倒して、ミスター。あれ、これ一回やり直した方がいい。さすがにダメージ受けすぎた。あ、ここにも入ってる。一回やり直します。こっちじゃない、こっち。そうだね、一回な。あれだな。ボスにたどり着くまで盾はつけてた方がいいかな。あれ、後ろにいなかったっけ？いた。あ、でも片手だからあれか。弾かれるか。オッケー。痛い、殴られた。親父にも殴られたことないのに。よいしょ。ナイスー。よいしょ。よいしょ。よいしょ。背中からごめんよ。あ、ミスった。痛い。痛いよ、ネズミくん。てかまた結構ダメージ食らってんな、結局。盾持ってても。あれ？こっち正規ルートじゃなかったっけ？こっちか。こっち。で確かこのルートだよね、ボスは。なんかそこにいるし。こっちおいで。ランタン持ちだ。
いしょ。お、爆破石か。ああ、そこにもいた。うん、めっちゃ爆破してくる。痛い痛い。やられたマジか。ポチッと。マリか。ああ。オッケー。で、こいつも絶対邪魔になるから倒しとく。オッケー。あ、強化素材かな。いい。めっちゃ爆弾投げてくるやん。あ、燃やしてくれ。よいしょ。痛い痛い。よいしょよいしょよいしょ。強化素材いっぱいくださいね。ください。ちょうだい。あ、こうやって形にもなれんだ。レバーとこあった。ちょっと待って。絶対さ、ここで現れるボス一回で倒せる気がしないから、一回レベル上げして無駄ないようにしとくか。と思ったけど、ここから戻れないんだっけ降りないと。いや、大丈夫か。やれても忘れずにルーン拾えばいい。嫌な予感しかしない。ここだもんね、ボス。こいつ怖かったんだよな。これどうしたらいいの？あ、でも割といける？いて。いや、いけないかも。いて。よいしょ。めっちゃ暴れるやん。こんな暴らんで。なーにその技。回復。ちょっと狼たち出ておいで。いて。すぐ狼やれるやん。そっか、範囲攻撃か。
仲間はあまり使えないね、ここ。じゃあ、そうだな。走れ。走るなら走り抜けろ。早く来い。来るんじゃない。うわっ、いて。おお、うわ、落ちた。マジショック。マジショック。これはかなり痛いぞ。あー、ちょい絶望。一人ずつ丁寧に倒していくべきだね。ね、ごめんね、ちゃんと倒してあげれなくて。丁寧にね、もうこうやってやっていくべき。爆弾魔も起き上がるんだもんな、こいつに気づかれるだけで。ノーダメでいきたい。その夢は叶わなかった。下がれ。よしよし、行くぞ。狼はあまり使えないってことが分かった。ああ、避けれない。先に一応回復。いた、踏まれた。いや、最初やった時より雑になっちゃってる。あれだね。1000いくらの1000いくらのポイントなくしたのショックで焦ってんね。焦るな焦るな。焦っちゃ終わりだ。よいしょ。丁寧にこの子たちも倒していって。ちょっとスタミナないからちょっと下がって。いった、当たんの。
よくも。オッケー。じゃあ一番最初に狼を呼んどいて、狼がヘイトを食らってる間にポイントを取り戻しに行くか。そうしよう。おいでー。あそこにある。ちょっと。オッケー。今助けに行くよ。ああ、ファイン攻撃強い。ちょっと回復させて。無理か。青髪みんななくなっちゃった。よいしょ。あれいない。いってー。なんか変な方向向いてる間に回復。ああ、それ範囲か。で踏まれた。よいしょよいしょ。モールを食らってしまった。あとちょっと。せめて今回この子倒したいな。この子だってなんか可愛く言っちゃった。よいしょ。いていて。ダメじゃん。もうダメじゃんこれ。もうダメじゃんねえ何してくれてんの。あ、もうダメじゃん。一回落ち着こう。一回落ち着いて、少なくてもルーンだけ取りに行こう。ミスった。落ち着け落ち着けもう今回のこのランは無理だっていうのはほぼ分かってボス戦に挑むわ。ルーンはちゃんと拾ってね。てかさ、爆弾石ってこれ投げてダメージ与えられる系だよね。強いのかな。ちょっとボスに一回投げてみる。もったいないかもしれないけど。もったいないのかほぼダメージないのかわからんが、一回やってみよう。じゃあまず狼呼んで、狼ちょっと言っといて。
一撃。まあローは取れたからいいや。じゃあ今度こそね、ちょっと気をつけてノーダメでボス向かおう。溜めてドン。もうノーダメは無理だった。あの技使うのがダメだね、最初。この人たちにはひるまないから。あ、当たるのそれ。あ、ミスった。だからちゃんと録音しとけって。お、強化素材サンキュー。ロックオンする前に攻撃しちゃう癖やめたい。一回飲んどく。これでボスに一回望みに行くか。行こう。いでよ、狼たち。あなたたちやっちゃいなさい。いった。あ、1回で2回使っちゃった。よいしょ。いってその足踏みやめないかい。倒した倒した。割とご利用し。メダリオン、これ何するんだ。入り口に戻ります。強かった。 FP がもうなんもないよ。さっきこれか。とブレスを強化する。持ってね。このさっき拾った防具の方が強かったりする？しないね。霧には強いのか。物理にはちょっと弱いのか。まあ今はちょっとこのままにしとこうかな。霧っていうか残石か。斬撃。あと残る見つけてる中ボスっぽいのドラゴンなんだよね。あれ強いのかな。強そうだよな、どう見ても。
間違えた。間違えて飲んじゃったから一回座ろう。ドラゴンが弱いわけない。そりゃそう。ドラゴンが弱かったらちょっと落ち込むと思う。ああ、2回レベル上げはできるけど、1回何かステータスを上げて、で、なんか武器とか強化できるか見に行くか。発見力って何？これ魔法系だもんね。視力。視力。まあ、ここら辺あげるんだったらこっちになるのかな。トリマ。トリマこっちなのかな。えい！やっちゃった。ふう。まあ、毎回配信はちょっと2時間を目標にやってましてね、ちょうどいいぐらいの切りなので、本日はここまでにしようかなと思います。はい。とももんもんさん、本日来てくれてありがとうございました。エルデンリングはね、毎週日曜、このツイッチチャンネルで配信しておりますので、ぜひ遊びに来てください。今回のね、アーカイブはちょっと、まあ、今日中かもしかしたら明日夜とぐらいに、まあ、アーカイブは YouTube チャンネルの方に載せておきますので、そちらも、まあ、もしよければコメントなど入れていただければ嬉しいです。ではでは、本日はありがとうございました。皆さん、良い夜をかもう晩だ。もうこんな遅いんだ。良い夜をお過ごしください。おやすみなさい。バイバーイ。Sweet dreams.